敵トイレ。あ、ピクオリ、マジでオリマー、ピクオリとか、これ投げ込んがクソ入るキャラクターやんけ。あのガノンの方でね、ピクミンのコンボが入るんで、ガノンが、ガノンのコンボがめっちゃ入るキャラとかおらんから。こいつシャスマ入るんだっけ、煉獄から。なんかすごかったよな。あー強い、クーマヤンデかな、ピクミンやったらコンボは。よし、まあ、ヒットストップ狙っていくもありかな。横スマだと結構ヒットストップで引っかかるし、ジャンプ読みはできないか。あー、そろそろ PV 使わなかった。あのリプレイ、チキキョウの、あの在庫がなくなったら、PV 作るんでお願いします。もうリプレイ実況なくなったら俺の動画は生放送のアーカイブしかなくなってくる。だからちょっと早めにリプレイ実況よりも生放送のアーカイブを作らなかった。そうやね、ジシコン、あ、いるよ結構スマブラ用じゃないのも。俺も X はそれやったし、え、別にスマブラ用とか関係ないよな、ジシコンにっていう考えやけど。なんかスイッチ版も GC コン使えるらしいんで、まあ、全然 GC コンを極めといた方がいいんじゃないですか。当たんねえ。あ、すげえな、あ、やべえぞこれ。なんかいつの間にか紫ピクミンしかおらんやん。やべえ、紫ピクミンしかいねえ。あー危ない、クソ強いピット。いいね、動画にしたいね。あー、車確定じゃないんや。確定やかな、どうなんやろ。ピクミン側のね、コンポの話やけど。あぶねー。さあ、VB でダメージ稼いでいく。入れ、あらら、あー、紫ピクミン、おい、力持ちじゃねえんだよ、力持ちじゃねえんだよ、やめてくれ。ほら、割るぞ、割るぞマジで。あ、横島でよかった、絶対今の、絶対今の横島でよかった。手を出しにするからやばい。あ、死ぬんかい。あちゃー、あ、ミーがピクミンっぽかった。ピクミン、あれすごいね。じゃあアフロ行ってらっしゃい。ですか。さあ、コンボ当ててジャンプしろ。ビゲン、あ、そこでする、それは意外やったな。あ、これずらす、偉すぎ。ずらすっていうか、頑張って炎から抜け出すのが偉い。オッケー、やっぱね、ガノンに近寄るのはちょっと危ないよ。あ、スイリエススティック終わった。なんかスイリエスでみんななんか、あのスティックっぽいとこ終わってるよね。あ、ミスった。はい、シーバー、あ、あ、あー割れちゃった。ね、割れるんかい。ミスったと思ったら割れた。ちょっとさすがに昔の動きを取り戻さなあかん。あ、あ、ヤリさん、いらっしゃい、久しぶり。いや、うまくないよ、ファルコン来たらもう勝てやんもん俺。ファルコンに勝てやんまんやからさ、こっち。来た！オッケー！あー、もう、やっぱりうまかったわ俺。やっぱり？やっぱり？やったー、これでやっと、動画のネタができた。さあ、来いよ。いいよ、来いよ。おーおーおー、当たんなかったー、当たんなかったー。ガオーガオー。あ、パンさん、お疲れ様です。お仕事かな、お疲れ様です。すまんね、ちょっと皆さんの私服の時である俺の生放送がちょっとね、俺の事情でできなかったんですけど、
まあちょっとこれがね、ちょっと地道に前までの頻度をね、まあ取り戻していこうかなと思ってます。こっち、あら、オッケー、ミスター、こっち、まあ、読みが当たるって楽しいよね。あれめくれるんや。あー、何気判定が強かった、あの技。あ、今のレッキはあかん、したらあかんや。あれ意外と早いな、昔よ。 OK、 ゼロさんも使ってくれるの。何使っても調子だけどね、あの人。ミヤさんって小学生やったっけ、中学生やったっけ、中1やったっけ。小学生はさすがにないか。なんか中1とか中2とか聞いたけど、ガチ、それはすごいよね。よいしょー、当たんねえ。いえ、わしてくれやん。うわー、やばい、あぶねー。あら、あ、あー、なんかちょっと悠長やったわ。中 3? あ、すごいな、まだ中学生なんや。友達なくしてそうじゃない、スマブラで。悪いけど、あんだけ強かったら。あかん、ちょっとまだ冒険すぎるわ。逆にスターかもしれんな、学校の。ミヤ君うますぎーみたいな、みんな陰夢に染まっとるっていう。ミヤ君うますぎーって、いくいくいく、オッケー、よし。